こんにちは、花クラブの宮川です。今回はお正月アレンジのご紹介です。初心者さん用の基本スタイルです。今回のマナーポイントは大きく3点。1、松の使い方。2、松、菊、染料のシンプルな配置方法。3、簡単な水引きの使い方。シンプルで分かりやすい配置なので、初めて3でも一つ一つ丁寧に刺すことで綺麗に作れます。ぜひ今年はお正月アレンジを手作りしてみましょう。スポンジは2、3センチ程度低くセットしてあります。松です。高さはだいたい2倍半ぐらいを目安にします。で、茶色いところを持つと松ヤニがつくので、葉っぱを持って下を外していきます。ちょっと分かりやすいように線を引いておきますね。こんな感じです。ここは中心線ですね。で、ここが後ろから3分の1ラインです。刺し位置を後ろから3分の1ですね。で、少しだけ左にずらして刺していきます。ほぼまっすぐ刺します。若干左に倒れても OK です。横枝で少ししごいてカーブを作ります。松ってこんな感じについてますね。そのイメージの再現です。最初に刺した松よりも少し後ろにちょっと傾けて刺します。前から見るとこんな感じ、横から見るとこんな感じです。マムです。結構もう低く刺します。で、ポコッと出てるところは削って、スポンジに入る部分はストレートにしておきます。カットは指2本半程度ですね。2本でもいいかもしれない。そしたらこの中心線の前位置に斜め45度ぐらい傾けてぐっと低く刺します。こんな感じです。染料です。まず右側に刺していきます。高さはですね、こんな感じ、割りを入れてもらうと持ちが良くなります。少し右に傾けて刺します。ちょっと葉が邪魔になるのでカットします。さらに短くして右サイドに刺します。大きすぎる葉は間引いておきます。スプレーマムです。中心から左側にかけて少し高めに配置します。今度は左側にこんな感じで低めに刺します。カットサイズは指2本程度です。先に刺した花を傷めないように少し花びらのけて染料を刺します。こんな感じで横から見るとちらっと見える感じですね。実がついてない染料の葉だけの部分です。
キバです。少し隙間に足していきます。あと背面処理にちょっとだけ入れておきます。水引きです。今までちょっとずつ余ってたものなんですけど、今回使ってみようかなと思います。でゴールドが2本あるので、まずどうしましょう。3等分ぐらいにカットします。もう目見当で大丈夫です。もうちょっと短くってもいけたかなという感じですが、この白のものもだいたい同じ長さに合わせてカットしておきます。こんな感じでカットできました。そしたら真ん中あたりを24番ワイヤーです、半分にカットして2本一緒にします。真ん中あたりを持っておいてワイヤーを添えます。でグッと引っ張ります。グッと引っ張ります。4本のワイヤーを引っ張って緩みがないようにして持ちます。そしたらこの本体の水引きの方を回転させます。で今右に回転しているのでワイヤーを1、2右に回転させます。そしたらぐらつかなくなるのでピンとこう立つ状態になりますね。中心を持っておいて上に水引きを立ち上げます。グッと根元を押さえます。ワイヤーはネジネジして足を1本にしておきます。足がばらけるとスポンジに刺しにくくなるのでねじって1本にしておきます。水引きを寄せてきてだいたい同じぐらいの長さでカットします。少し固めすぎると切りにくくなるのでちょっと広げますね。で広げておいて一番短いものに合わせてカットしてしまいます。でお好みの感じで広げますね。広げ方はもう好きな感じで大丈夫です。で、差し込みます。この白とゴールドの雰囲気がマムのイメージともリンクしていますね。横枝を1本入れるの忘れてました。背面にでも足しておきます。奥行きができていいですね。アレンジする前かアレンジした後にはお水を足しておきます。アレンジした日が一番お水を吸うのでここでしっかりと吸水させておくことが大事ですね。これで完成です。正面、左サイド、バック、右サイド、正面です。コンパクトで飾りやすい可愛らしいお正月のアレンジメントになりました。今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またねー。